はい、こんにちは、116インズです。今回は毎年憎いほどの強さを見せてきたヒューストンアストロズについて話していこうかと思いますが、直近7シーズンで AL 西地区を6度制し、プレーオフでは現在7年連続 ALCS 以上に進出中のアストロズ、ロースターからして当然今年もプレーオフ争いに加わってくるだろうと思っていましたが、ただまだ開幕直後とはいえ少し今季異変が起きています。ここまで20試合を終えてまさかの開幕6勝14敗スタート。本拠地ミニツメイドパークで迎えたヤンキースとの開幕4連戦、いきなりスイープを食らってしまうと、その後ロイヤルズ、ブレイブスにもスイープされ、早くも今季3度の非スイープ、やはりらしくはないですよね。アストロズの6勝14敗スタートは2016年以来だそうで、まあもちろんその年は最終的に勝率5割を上回りましたので、今からも全然挽回できるとはいえ、2016年はアストロズが最後にプレーオフを逃した年、あまりいい兆候ではなく、早いところ立ち直りたいのもまた事実でしょう。ここまでの開幕からの戦いぶり、アストロズはどこで苦しんでいるのでしょうか。まずは野手陣の状況を見ていきますが、こちらに関して相変わらずのさすがとも言うべき強さですかね。ファングラスサンスのウィンザーオールプレイスメントで言えば、現地4月17日終了時点で MLB 4位、 WRC プラス126も MLB 2位ということで、こちらは概ねチームの期待通り役割を果たしていると言えるでしょう。絶好調のホセ・アルトゥーベを筆頭に、ヨルダン・アルバレス、カイル・タッカーも好スタートを切っていますし、マーティン・マルドナードに代わって今季から正捕手になったヤイナ・ディアスもキャッチャーとしてはやはり高水準の攻撃力、この強力打線はやはりリーグの中でも脅威であり、野手陣の強さはアストロズがこの後巻き返しを図るにあたって当然ながら支えとなるでしょう。いくつか懸念材料を挙げるとしたら、ホセ・アブレイユがもはやスランプとは言えないレベルで打てておらず、 WRC プラスはなんとマイナス22、アレックス・ブレグマン、チャズ・マコーミックもまだそこまで当たりが出ていない感じでありますが、少なくともこの辺りの選手たちの不振が致命傷とはなっていない。それくらい少なくとも打つべき選手たちが今のところは打ってくれているので、大きな問題とはなっていない印象です。なのでまあ大きく足を引っ張っているのは投手陣ですよね。ファングラスサンスのウィンザーオールプレイスメントでアストロズ投手陣は MLB25 位、チーム防御率 5.24 も MLB29 位ということで、失点を全く防げていないと。 FIP は防御率と比べたらいくらかマシとはいえ、それでもこちらも MLB25 位ですから、投手陣が振るっていないのが本当に響いてますよね。対戦した全打者に占める奪三振の割合 19%、 対して四死球の割合は 10.9%。 現状アストロズの投手陣は他のチームと比べますと、三振は取れていないけれどもフォアボールは出しているような状態で、まあなかなか厳しいよなといった印象です。少なくとも例年のアストロズらしい投手陣というのは今のところ発揮できていない感じでしょうかね。先発陣は怪我人の続出に悩んでますよね。先発防御率 5.05 は MLB20 位ですが、まあそもそもとして昨年からの怪我の影響でランス・マカラズ・ジュニアとルイス・ガルシアが今季も開幕から当面離脱することが決まっていたところ、スプリングトレーニング中にジャスティン・バーランダーとホセ・ウルキディも離脱してしまい、さらに開幕してからはフラン・バーバルデスも肘の怪我で離脱と、先発ローテーション1チーム分が不在となってしまってはさすがのアストロスといってもなかなか台所事情は苦しいわけです。残っているメンバーのうちクリスチャン・ハビアと、開幕初先発いきなりノーヒッターを達成した苦労人のロネル・ブランコはここまで踏ん張っていますが、若手の JP フランスとハンター・ブラウンはパフォーマンスの波が激しく、失点もやや目立っているような状況で、さらにスポットスタートさせたスペンサー・アリゲッティらルーキーらも結果を出していないと、こうなってしまうと怪我人が戻ってくるまでは我慢の時間が長くなってしまうかもしれません。そういうチーム状況ですので、バーランダーの復帰はアストロズにとっても明るいニュースですよね。現地4月19日のナショナルズ戦で今季初先発を飾る予定となっています。スプリングトレーニング中に肩の疲労を感じ出遅れていたバーランダですが、 AA と AAA で行った実戦調整では合計7イニングを投げて13失点、まだ本調子という感じではなさそうですので、メジャーのマウンドに戻ってきてどうかというところはありそうですが、アストロズとしては一刻も早くバーランダらしいピッチングを見せてほしいというところはあるでしょう。ただ少なくとも一つ言えそうなのは、バーランダがローテーションに戻ってくることで、アリゲッティらルーキーたちにスポットスタートさせる必要はこれでなくなりますので、それだけでもバーランダが戻る意味はアストロズにとっても大きいでしょうか。苦しい状況の先発陣ですが、これ以上に苦しいのがブルペンでしょうか。ブルペン防御率 5.47 は MLB25 位、そして内容の面でも振るわず、ファングラスサンスのウィンザーオールプレイスメントはマイナスで、こちらも MLB25 位、WPA に関しては MLB29 位ですので、大事なところでもここまではちょっと結果が出ていないかなという印象です。アストロズは今季ブルペンの FA 市場の目玉だったジョシュ・ヘイダーを獲得したものの、 FA でヘクター・ネリス、フィル・メイトン、ライン・スタネックの3人が抜け、さらに開幕前にケンドール・グレイブマン、ベネット・スーザーは怪我で今季全休が確定、主力クラスのリリーバーを一気に失ってしまっていました。
勝ちパターンのヘイダー、ライアン・プレスリー、ブライアン・アブレイユの3人コンビはリーグでも有数と目されていましたが、そもそもとしてブルペンのデプスに対する懸念が大きく、今までのアストロズとはちょっと違うかもなという話はヘイダー獲得時の動画でもお話したところです。そのブルペンが今のところ悪い方向に全部転がってしまっている、そんな開幕からの20試合でしょうか。しかも勝ちパターンの3人が打たれまくっているというのがアストロズとしても完全に想定外だったでしょうね。鳴り物入りで加入したヘイダーはここまで8回3分の2で8失点、すでに昨年1年間合計で許した自責点に並んでしまっています。コマンドがまだ完全には本調子ではなさそうなのと、ハードコンタクトをかなり許しているあたりはまだ真にヘイダーらしいピッチングとはなっていないでしょうか。今季からクローザーの立場を外れたプレスリーもここまで6回3分の2を投げて7失点、例年よりもボール球を振らせることができていない点は気になるポイントで、これが続くようですと今までのようなピッチングとはいかなそうですが、どうでしょうか。そしてアブレイユが9回を投げて6失点、平均球速が1マイルくらい落ちている点がこちらは気になるところですが、ただアブレイユに関しては1試合3失点した登板がすでに2つあるのもまた響いた感もあります。とはいえ彼も打たれているし歩かせてもいるしで、ここ2年間のようにまだ絶対的なピッチングとはなっていないでしょうか。実力のある3人ですので、いつまでもこんなピッチングを続けるとは思いませんが、ただでさえ今季は不安の大きかったブルペンは想定よりも厳しい船出となってしまいました。ということでアストロズは投手陣がここまでかなり苦しくなってしまっていますが、とはいえまだ開幕20試合、シーズン全体の 10% ちょっと終えたに過ぎませんし、そもそもアストロズのように勝ち方を知っているチームがこのまま終わるとも思いませんので、どこかで立ち直ってくるとは思っています。まずはこれ以上怪我人を出すことなく、今いない選手たちの復帰を待ちまして、早く万全に近い状態を取り戻したいですよね。AL 西地区はここまでどのチームも素晴らしいスタートを切ったわけでもないことから、アストロズもこんなスタートになったとは言ってもまだまだ地区優勝は狙えるはずで、これまでの経験からしてなんだかんだ言ってこれから上の争いに食い込んでくるだろうと今は思っていますが、立ち直るのが遅くならないことに越したことはないでしょう。ということで今回の動画は以上としたいと思います。今後もですね、MLBに関する動画を上げていきますので、興味のある方はぜひチャンネル登録していただけると幸いです。それではご視聴ありがとうございました。